はい、カチャカチャカチャっていうこともなくポンと置けばスポンと乗るようになって、だいたい、まあ、ちょっとぐらいね隙間が生まれるのはしょうがないとして、黒い線が割と周りから見えてれば満足みたいなところまで来たんで、ここからは車用の99コンパウンドっていう、1番細め、2番中細、3番極細、コンパウンドで、もっとツルツルになるように周りを今度磨いていくっていう作業です。そしたらガムテープの、残り芯にこういう紙やすりの粗いやつからハサミで切って適当にこうやって貼って、でこう磨いてって、こう磨いてって、でどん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 紙やすりを粗めから細めの方に変えていって磨きますと、その時にコンパウンドちょっとこうやってつけて磨いていくよんってことです。こうゴミが取れるか落ちるか、宿紋敷いてこうやって磨いていくって感じだね。これも疲れるな。結構上に貼ってあるビニールが擦れて剥がれていくのと、こっち側でてて、今60番ってやつで磨き終わって、今100番ってやつをここに貼って、少しこういうへこませたいところをこういう感じで当てて、こう上からこうやってやってるとなんとなく滑らかな丸になる。こっちもこことか、ここ結構へこませたかったんで、ここはこうこうやってやってると、なんかこうシュッてここにつなげたいっていうね。もう相当な時間やってますからね、相当な時間。おいで、今両面テープで貼ってあるんですけど、こいつ剥がして、剥がせないですね綺麗に剥がせないですねおいで、まあちょっと余った角っこ、こういう角っことかでちょっとこの辺をこう内側をこう磨いていけば、だんだん全体的にツルツルになるんじゃないのっていう。たくさんの紙やすりを使ってかなりツルツルになりましたよ。もう腕が痛いけど、こう触ってもツルツルですよねって言えるくらいツルツルになりました。はい。けどまあまあ、まだあとパフがけっていう最後のパフをかけるっていうのをまだやりたいとは思っていますと。でこの表面上がちょっとだけね、まあ2000番っていう紙やすりを使っても表面上はちょっとだけこうツルツルだけど跡はつくので、パフがけっていうのをやりたいんですけども、その前にとりあえずこれセットしてですね、で、ネックをもうちょっと一元はダメかもしれないけどね、ネックはめて、でちょっとこう少し余裕があるんだけど、この位置ぐらいかなっていうところを決めて、ここかな、ここと打てば、でここか、でここか、まあピックガードのネジを打つ場所を、ここ一箇所いっか、ここ一箇所と、
で、黒丸打ったところを、こういうので、まず一回、最初のちっちゃい穴開けて、で、これを、こうやって開けていきます。とりあえず、2.5 ミリのやつで、これ、貫通させちゃいますと。で、一応全部の穴が開きました。で、結構地味に大切なのが、この裏側の、この、ちょっとはみ出て浮き上がっちゃったところ、ここをこうしとかないと。で、他のピックガード、既製品のピックガード見ると、結構穴はでかくって、で、こう、月面というか、これ、ネジがこう、ぴっこりと、ぴっこり入って、ガバガバになるくらいこう入ってるわけですよ。で、山の天井は少しクレーター型というかなんかへっこんでるわけですよね、周りがね。で、そいつを開けるには、はい、この 3.5 ってやつがこいつと大体同じくらいの穴なので、3.5 ってやつで穴開けて、表面上の上っ面だけ6ってやつでちょっとへこます感じで掘ります。で、この表面上ちょっとだけ削るっていうのが意外と難しくてですね。開けすぎたらダメだからね。で、ややこう少しね、削れねえよ、削りにくいよぐらいのドリルがいいわけですよ。ほいで、グッとネジ入れて、で、水平にしてこうやって横から見て、まあ、大丈夫だけど、もうちょっと開けてもいいかなって。はい、全部開けましたけど、こいつ危なかった。これ、黒いのが見えてると、ちょっとギリギリ危なかった。もうちょっとで貫通しちゃうよっていう、ね、でも大丈夫ですけどっていう。はい。で、こいつやり終わったら、もう一回裏を、こうやって。はい、こんな感じ。で、ここから、こいつ、このプレートがあって、ここから先に穴を開けます。ボディのね。はい、ここまで来て、すべての穴を開けたくはなるんですけど、それはやらない。一個ずつ開けていきます。それは若干のね、まあ、ちょっとはこう隙間ができてるわけですよ。素人が作ったピックガードなので。で、この、こっちの左上のここの角と、こっちの、これの、どっち向きに自分がしたいかで、ここが開いてて、ここが開いてるっていう2箇所開くよりは、こっちにして、でも開いてとかここだけ。ここだけが空いてるねっていう感じのとこにするとして、で、一回こう、ポンって置いて、この感じ。ギューって押さえてるんじゃダメで、ポンと置いた感じの、今、自分で一番ベストだと思う位置の、ここだけ、よいしょ。よいしょ。ギュッて押して、で、こいつは、ここにネジがこう入って、ネジが入って、はみ出るのは、7ミリぐらいなので、ここを今5ミリか6ミリぐらい出っ張るっていう状態の、こういうストッパーっていうのをはめて、これでここを、すげえ、これ、ストッパーが回ってるだけだからね。刃は回ってないからね。ちょっと最初の一個なので、恐る恐るで。で、ちゃんとここをこう、綺麗にして、説明しながらやっていくのは結構大変ですけどね。で、これがこう、入りますか入りませんかを確かめて、
ん、大丈夫だよねっていう、大丈夫だよねなんだけど、こうやってネジを入れると実はここがもっこりちょっとだけ膨らんで、こう塗装も剥げやすい。まあ俺は気にしないんだけど、全然気にしないけど、ここを気にする人は前もってここを少しだけ、さっきのこれみたいにこうやってクレーター作っとく、少しだけこうやって、で鼻からここ少しこう膨らまないようにしといて、このネジを行ってみるよと。ねと。さっきの希望通りの角度になっているかい？ちゃんと。なっているかい？で、最後まで締めずに。最後まで締めません。締めません。この状態で、希望している状態の、自分が望んでいる角度に、今度、反対側の、こっち側の、ここ。ここを、開けます。ぐい。と、穴開けて、ほんとめんどくさいんですよ、これ。本当にめんどくさいんですけど、ここで、はしょると後で大変なことになるっていうのを僕はもう身をもって知っているので、で、これか、こいつをこの辺まで開けて、おがくずどけて、ちょっとだけ天井を削って、ネジ入れて、入るよねって、入るよねってのを確かめたら、ネジ外して天井削って、ピックガードやって、ネジ入れて、さっきのこいつも入れて、最後までやってませんよ。ギューッとはやってませんよ、今。はい。で、ネック装着して、この状態で、ね、どこも無理なく、無理なく、こうギューってなんか、どっかに片方に力が入るんじゃなく、どっかがこうパコパコ言うわけでもなく、いい感じっていう角度決まったら、こっからはもう、ここ、穴開けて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 っていう、1、2、3、4、5個、6個。6個の穴は、こっからまあ開けて、またピックガード外して、穴掘ってで、いけると思います。で、この穴が全部開いて、大丈夫だよね、になったら、もう一回こいつをパフ掛けします。はい。はい、これで全部のネジをちゃんとギューッと、今回はギューッと全部、入るところまで強く締めて、で、ピックガードに変な膨らみとか、変なズレがないように、っていうのを確認して、で、あ、まあ、あとはね、本当は、ここにもう一個ぐらい、こう、打つ人もいるとは思うんだけど、あとここかな。ここに打ちたいかどうかは、好みによるかな。うん。うん。こう、ピックガードが、ボディにちゃんと密着してないと、ギターの音って、なんていうのかな。ほんの少しだけ変な音になるんだよねっていうのが、絶対にこのネジは、ギュンギュンに締めましょう。ほいで、これで全部一回もう一回外して、ほんとこれめんどくさいんですよ。もう何度も何度も、何度も何度も。
いや、ほんとめんどくさい。ほんとめんどくさい。ほいで、もう一回、ここに、ここが、変な風にはみ出てないか、と、まあ、もうちょっと後で丁寧にやりますけど、ここ、こいつらが、変に出てないか。膨らんでたら削りましょうです。これは、もう。ここは。さっきの余ったっていうか、使い終わった紙やすり使ってもいいんで、でこぼこはなくしておきましょうってことですよ。これでね。はい、これでパンと入れた時にね、どこもパフパフパフってならないように、これで OK なんで、でこれでもう一回ここと全部とこういうところをパフがけします。はい、はい、いよいよ最後の工程です。ミスターマイスターでこんなようなパフパフのパフでパフザマジックを使って、まあ、コンパウンドを使うか使わないかは好みですから、使いたい人はもう一回使えばいいし、使わないときは使わないし、どうしてもいいしっていう。どうしような。ちょっとだけ使ったろか。ちょっとだけ使ったろ。あんまり使うと飛ぶからね、これ。で、今は横着した姿勢でやってますけど、もうちょっと地べたに座ってちゃんとやりましょうねって感じで。今はもうこっち側だけ、上側だけやりましたけど、ツルッツルです。ツルッツル。で、アップで見てもわからないかもしれないけども、これ今まだピックガードのビニールが上に被さってますからね。被さってて、そいつがなくなって、もう一回磨きますけどっていう、このツルツル具合が映んないわね、それはね。ね。うん。で、まあ、こういう、ここもやりたかったら、こういうとこもやりたかったら、こういうので、パフ掛けしますと。こういう。はい、はいはい、ではいよいよ開封ショーです。開封ショーじゃねえけど、ピックガードムキムキタイム、ムキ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 っとムキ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 マン、よいしょよいしょよいしょ。よいしょと。よいしょと。はい。よっしゃ。できたかな？これでできたかな？はい。出来上がりました。まあ、音とかサウンド等と一緒。サウンドのことは置いといて、とりあえず見た目として、ピックガード作り終えました。こんな感じ？ね。
なんか似合うでしょ、似合うでしょ。なんか同じような形ばっかり結局作ってんじゃないのって言われがちですが、まあそうなんですけど、そうなんですけど、まあ今回はピックガード用の材料を1枚から切り取っていって、結構ね、思ったよりも時間かかったんすよ。まあ2日間ぐらいでできるかなと思ったんだけど、なんとなく、手が疲れる、腰が痛いっていうのがあった上で5日間ぐらいかかったかなっていう感じ。で、まあまあ、とりあえずは、サウンド的には前と一緒ですから変わってないんで。ピックアップをね変えたくなってきたけどねっていうね。で、まあいつも僕が使っているアンティクイティっていうカバードの銀色のハンバッカーここに乗せたらどうなるかなとか、まあ、他のギターあんまり同じようなやつばっかり作っててもあれだけど、ギターを減らしたいなぁとは思いながらもどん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 ギターは増えていってるんですが、まあね、たくさんギターをこうやって改造してると手放しにくくなるね。もう改造しちゃってるから売れないよね、あんまり高く売れないよねっていうのもあるし、自分が手塩かけちゃって自分好みにしてしまったことゆえに、まあ、個性がはっきり しすぎてるかもしれないし、自分でこうやって何日もかけて改造してるとね、手放しにくいよねっていうのがどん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 いっぱいできていくね、ね、とは言いつつも、まあ、ピックガード、これを一枚作ってみました。まあ、こいつと似合うギターが、ね、結構いい感じの色で、ね、似合うよね、いいよね、っていうものを作ったんですけども、あれっていう。まあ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 、まあ、右はバリトンギターのアーム付きなんで、色がね、色がそうな、左の色の方が俺は好きかな。こうやって比べちゃうとね、ねねね、思ったより右のやつは青が濃いんだね。あーはーはーっていう感じです。じゃあね。